いびきがひどいと周りの人は本当に大変です。しかも音のバリエーションも豊富です。そしてパパのいびきでエンジン音みたいになることもあれば、突然スピーカーで音域まで拡大してしまいます。ここまで来ると寝るときは耳栓必須ですね。